Miaka! Miaka! Miaka, where did you go? どうして俺から離れた?私も、玉褒めのお嫁さんになれないね。どれだけ俺たちを苦しめりゃいいんだ?家族も。仲間も。そして、どれだけ俺から大事なものを奪えば気が済むんだ? 中子。ミヤカはそんな糸目じゃない。違う違う。そうじゃない。うわ。ミヤカ。ミヤカ。 愛してる、ミヤカ。玉褒め。やめて。いや。君。大丈夫。よかった。気がついたんだね。心配しないで。ここは僕の家。 サイローコクのマカ村って言います。君、あのまま気を失って3日間も眠り続けていたんだ。よっぽど体が弱っていたんだね。そうか、私。あなた、スボシじゃないの。なんで私を?僕は。どうしたかいか。お、気がついたんだね、娘さん。傷の痛みはどうだい?あ、そういえば全然。だろ? この忘却草の汁を飲ませたんだよ。村一番の呪術師が作った薬だよ。こいつのおかげで痛みを忘れたってわけ。ただし量を間違えるとちょっと危ない薬だけど、効き目は抜群なんだ。安心してもう少し休むといい。そうだ、カイカ、得意の笛を聞かせておやり。はい。笛? アミボシ、アミボシだ。この曲間違いない。アミボシ、スボシの双子の兄で、私たちを騙してた青龍七星子。川に落ちて急流に飲まれて死んだと思ってた。でも生きてたんだ。カイカって呼ばれてた。記憶喪失。青龍七星子にこんなところで会うなんて、あいつの仲間に。 さあ、ミヤカさん、早く元気になるようにタントを食べ。そうですね。いただきます。やっぱりちょっと食べないとダメですよね。ああ、ちょっとやっぱりいきなりそんなにたくさん食べるのは良くないと思うよ。ああ。そうですか。ああ。ところで、ミヤカちゃん、あんた旅の途中かなんかかい? 足が治ったらどこか行くの?なんだったらここに残ってカイカの嫁になってくれると嬉しいんだが。父さん、母さん。だってお前もういい年頃でしょ?村を困らせてたあの老いたちを退治するって出て行ったら。嫁。世界で一番幸せな花嫁にしてやる。 外に行こう。今日はすごくいい天気なんだ。閉じこもってちゃ体も悪くなるよ。ごめん、強引に連れ出して。何があったのか聞く気はないけど、ダメだよ。自分から閉じこもっちゃ。人間ってね、悪いことが一つ起こるとどんどん全部悪く思っちゃうんだ。そうしてるうちに本当に悪くなって、 希望もなくして。だから、そうならないように、君は。いいわよね、アミボシは。何もかも忘れちゃって、それでそんなこと言うのずるいよ。私は大好きな人も、友達も仲間も、全部失って。
辛くて悲しいことばっかりで、それでも忘れられなくて、こんなに苦しいのに。ずるいよ、こんな平和な村でいい人たちと家族になって幸せそうにして。ここに来る前、私たちに何したかも覚えてないなんて。そのせいで私たちがどんなに大変だったか、なのに忘れちゃうなんて。ごめん、ごめんね、八つ当たりして。人違い、あなた網星じゃないよ。なんかこの先どうしていいか分かんなくて、頭の中ぐちゃぐちゃなの。だから今言ったこと気にしないで。あ、この曲。元気と勇気が出るように。ありがとう。おっぱいプルプルなんてもう飲めません。いやー、宮川のお団子頭。あれは朱雀七星子には私の会神で最老国の幻を見せているのです。昼は炎天下、夜は急激な冷え、この砂漠で彼らは干からびて死んでいく。で、私にどうしろと。そい、あなたは傍中術を操れましたね。交わりで相手の気をどうにでもできる。若子の傷は玉褒めにやられたと言いましたね。彼は確実に強くなっている。ならば交わりで彼の気を弱らせていただきましょう。おかえり、ミヤカちゃん。おばさん、さっきは泣いたりしてごめんなさい。いいのよ、さ、この汁を飲み、体にいいんだよ。ありがとう。これおいしい。あれ、なんかおかしい。宮川さん、忘却層を伸ばせたって、なんだってお前そんなことを。開花の昔のことを忘れさせようと思ったんだよ。あの子がお前の記憶を呼び覚ましたら、お前がどこかにいなくなっちまうと思って、量を間違えたなんて気づかなかった。本当だよ、許しとくれ。バカだな母さん。あの川で仮死状態だった僕をあなたたち二人が助けてくれたんだ。恩人を置いていったりしないよ。彼女には僕がついてます。父さん、向こうで母さんを落ち着かせてくれませんか。ああ、そう。ダメだ、熱がひどい。このままだと。玉褒め、誰かに呼ばれたと思ったけど、暑さにやられたかな。またかよ、もうモノマネはいいって。馬も倒れちまったってのに、お前元気だな。ミヤカ、玉褒め、ミヤカ無事だったんだな。探したんだぞ。こうして熱が下がるかどうかわからないけど、もう二度とこんな思いさせるな。そい、玉褒めは我が術中にはまりました。彼にはもうあなたの姿は朱雀の巫女にしか見えません。愛する女だと思わせるのは私のせめてもの優しさです。全身に染み渡っていく。これは木。盛岡まで一番早い山彦を2枚。はい。ああ、それで。おい、徹夜、金。なに？言ったろ、俺は昨日の夜から家に戻ってねえって。ああ、パチスロの1万だってまだなのに。はい、どうも。ほら、行くぞ。
ああ、グリーンディアンの。なんで盛岡なんだよ。奥田の住所分かったのか。その折ってあるページ。えおーっと、犯罪白書、大正後期、奥田滝子刺殺事件。このままずっとここで一緒に暮らさない。